はい、今回はですね、スタイラスの中にレックスファイルというファイル形式を入れてですね、スタイラスの中で使って自由自在にパターンを組めるっていう方法をご紹介したいと思います。まずレックスファイルなんですけども、このような拡張子になっています。後ろにですね、 RX2 って書いてるものが該当します。これはサンプリング CD を買った時とかですね、よく雑誌のおまけなんかで素材集とか言ってこう配られてたりとかもしますので、結構見る機会が多いんじゃないかなと思います。一回これ変換方法なんですけども、スタイラスをインストールした時点でですね、アプリケーションフォルダの中に SAGE コンバーターというものが出ますね。これをダブルクリックで立ち上げてあります。でそうするとこのようにコンバーターが出てきますんで、あとは簡単ですね。実際ここに REX2、2つ用意しました。まずこのように REX2 をまとめているフォルダーですね、第一階層上のやつ、これを簡単でドラッグ&ドロップするだけでスタイラスの中に入るといった感じです。ちょっとやってみましょうか。これをそのままドラッグ&ドロップします。はい、変換が始まってこれで終わります。あとはスタイラスの中を見てみると、この名前のフォルダーが追加されているという形。それでは次、ファンクというパターンを入れてみましょう。はい、今ですね、警告が出ました。このファンクというものはですね、61個以上のレックスファイルがフォルダーの中に入っていて変換ができないという形ですね。最大ですね、61個までのファイル変換となりますので、それ以上の時はですね、2つフォルダーを分けるとか、そういう工夫をした方がいいですね。例えば今ですとファンクってありますので、ファンクの2だったりとか、こういう風な分け方をして、とりあえず項目数を見ながらどんどん振り分けていきます。でちょっとまだ数が多いので、このあたり下からこんな感じで割り当てていきます。で61個以下になった場合は、これをドラッグ&ドロップしてあげることで変換が可能になるという形ですね。変換が終わったらスタイラスの中を見てみましょう。この、変換したファイルというものはですね、このコアライブラリー、ユーザーライブラリーズというものの中にですね、このように保管されます。でこうレックスだったものがスタイラスでですね、同じように扱える。もちろんこうドラッグ&ドロップで入れるっていうのもできますね。はい、バッチリ使えます。まあ、ちょっと簡単なことなんですけども、自分だけのこうライブラリを作ってこう制作を効率よくするとか、ネタ集めなんかにも非常に向いてるかなと思います。今日はじゃあ簡単なんですけども、こんな感じで説明の方を終わらせていただきたいと思います。ありがとうございました。